結果は、はい、うん、まず1位はノッサンで 170g、 ポイントです。続きまして2番手は佐藤が2ポイントゲットで、うん、続きましてはるちゃんがですね3位で1ポイント獲得となります。今のところ星翔が強いですね。星翔は2人で1人なんで、あの、足し算という形でチーム戦でね、やっぱシェイクハイだとやっぱ王者なんで1人で3位ってる。あ、じゃあもうノーって。ちょっとここまでこうするので、待って、そのチームやるとさよなら。まだ0人ですから、どうしてもゼロ、そうだ、勝たしてもゼロだった。お願いします。やったやった、いいことあるよね。ハルピー、え、ほん、よよ、どういうこと。楽しんでいくぜ。こちらのラジオスター名物のハルピというキャラクターになっております。ラジオにしか登場してこない。なるほど、ギャル、ギャル、今のギャルなの。ギャルでしょ。ちょっといきなりだったから、ちょっとね、まこれから加速していきます。この番組はですね、ラジオスターライトの私佐藤と、はい、エーデルラジオの野本が2人でね進行させていただきます。はい、ふな、今夜浜桃代さんにおんぶに抱っこの佐藤が、MC を務めるということでなかなか不安ですが、はい、合同でね生放送するのは、うん、実は今日が初めてなんですよ。うん、おお。だから不実かな。よろしくお願いします。ここで。でも初めてですもんね。そうなんです。一緒にこうやってやってるのが。私去年ね、スタリラ祭に出てないから、はいはい、イベントとかなんかこういうの初めてなんです。初コラボ。初コラボです。まあ、ハルピーありがとう。慣れてないからすごいじゃん。大丈夫。慣れてないラッパーみたいな。でちなみにね、うん、スターラジオに皆さん遊びに来てくれたことがあって、うんうん、その際に私がつけたあだ名って使ってくれてますか。使ってますよ。やった、のっさん。みんなのっさんの名付け親は私だからね。そうなの。エーデルラジオを聞いてのっさんだと思ってる人、名付け親だから。そうなんです。エーデルラジオができる前に、そうよ、ラジオスターライトにお邪魔させていただいた時、前日さんだからこれは。ママ、ママよ。そうなんです。のっさんのママだからよろしく。うん、ありがとうございます。ちなみに三田さん、そう、私もひなたちゃんがつけてくれた三田さんってあだ名よりも、アイナさんがつけてくれたミミュフィンの方が使われてるんですよ。ミミュフィン可愛い。アイアイさんの圧にはかなわなかった。強いな。私もアイアイさんにヒートゥエンティっていうあだ名をつけてもらいました。どうして、どうしたの、どうしたのかなっていうのは私もよく分かってないんですけど、うん、佐藤ひなたのヒと、うん、2020年のトゥエンティ、うん、ヒートゥエンティです。あ、なるほど。本当に。